リンピックの残る1枚の切符は誰が手にするんでしょうか。田村か、そして岡崎か。4年前の長野オリンピックの代表でもあります。ショートプログラム終わって第2位、おなじみのハムナムトラ、黄金のピラミッドのフリーの演技です。今日は彼の精神力が問われますよ、はい、4回転のジャンプを2度飛ぶということを言っていましたが、最初はコンビネーション、さあこれですね、4回転、あっと転倒、4回3回を予定していました。どうしても彼にはですね、3回転半という武器がありませんので、はい、この4回転を決めることがもう必須になってくるんですね。同じものをもう1回飛びますからね、きっと頭の中は、はい、もうどうなってるんでしょうか。ここでもう1回4回転ですね。あっとちょっとぐらついた。でも挑戦したことは素晴らしいことですよ。小川さん、立ち上がりの2つのジャンプどう見ますか。難しい、あと立ち直ってくれればですね。すでに竹内陽介が滑り終わっていまして、現在トップ、田村の後にショート終わって1位の岡崎がいます。とにかくこの全日本でオリンピックが決まります。3回転のルッツも2回転になりましたよ。ループも2回転になりました。今年はグランプリシリーズではフランス大会で第8位、 NHK 杯では第4位という成績でした。まあ、今日は自分のできることをしっかりやりたいと。おっと、またジャンプが抜けたようになりました。サルコジャンプが2回転になりましたね。まだ一つも3回転がありません。さあこれは田村にとっては大変なことになってしまいました。さあ彼の持ち味、ここは一つの見せ場です。すでに日本の男子は本田武史がオリンピック出場を内定しています。4年前は2人揃ってこの田村が出ました。いやしかし小川さん、大変なことになってますね。いやもうなんとも言葉がありませんね。トリプルルッツから、つけてきました。初めての3回転、3回転のコンビネーションジャンプ、トリプルルッツ、トリプルトーループ。手をついた。今のは3回転のフリップから3回転のトーループ、しかし不完全。ショートプログラムでは、いや丁寧にやりすぎたのか、スピードが出なかったと本人も言っています。今日は冷静にやりたいと話していた田村ですが、大変なピンチに追い込まれています。あーっとサルコーも回転不足、ダブルアクセル。日本大学2年生、オリンピックを目指している田村大和、この全日本は6回目ですが、2大会連続のオリンピック出場を狙ってきました。しかし小川さん、はい、これも大変な内容ですね。いや思うようにできませんでした。審判泣かせですね。いや本当ですね。
あの滑りあるいはあの技術的なものは、いいものを持っているだけにですね、それが出せなかった、まあ、これが全日本選手権でありオリンピック予選というプレッシャーなんですよね、さあこれが、まあ、確率は非常に高い4回転ですが、今日はご覧のようにステッピングアウトしてしまいました。そしてこれがルッツジャンプから、はい、我々の目の前で飛びましたね、3回転から3回転のトーループのコンビネーション、これはうまく決まりました。はい、さあ佐野ミドルコーチが隣に座っています。田村の得点技術点、割れましたね、 4.9 から 5.6 というジャッジ、まあ、試合は芝居にジャンプをミスすることは、まあ、ありますけれども、途中で挽回する精神力はやはりトップ行くためには必要ですね。竹内か田村か、あ2位田村、2位竹内、トップ変わらず総合で第2位です。田村上にはいけませんでした。さあそして残りは岡崎一人です。